ちゃティッシュ敷いといてそっちの方が絞れたりとか1週間後に持ってきてみたいな感じでこんだけいてると一回スマホをザリザリして。はいはいはいそうなんですね。気分はある感じでなんかそんな。いいカメラで撮るから待って。横のやつめっちゃ見てんで。めっちゃ見てんで。みくんがトイレに行く場面に出会えばいいんですけどね。いや全然慌てないから。はい。こいつ